やってみるもんだな。ただ少し座標がずれてるみたいだから調整しておくか。やあ、どうも、私だよ、ネプテューヌだよ。さっきまで釣りしてたんだけど全然釣れなくてさ。それにしても、いや、我ながら惚れ惚れするほどの突き抜けっぷりだね。私はひたすらプレイヤーさんの心の広さに感謝しまくりだよ。おっとっとっと、魚パーティーをしようとしていたにもかかわらず食材をゲットできなくて、何も食べてないもんだからお腹が空いちゃってたんだ。うわー、美味しそうなシュークリーム発見。ねえ、一つ食べてもいい？本当に？やった！ありがとう！やっぱり持つべきものは友だよね。もうお友達でいいよね。よし！それじゃあ、いただきまーす！あ、うん、はあ、美味しかった。私とっても幸せだよ。おかげさまで小腹も満たされたし、やっと気持ちを切り替えられそう。さーてと、釣りからは一旦離れて昆虫探しといきますか。いろいろと慌ただしくてごめんね。また近いうちにお邪魔するから、その時はゆっくり話そうよ。じゃ、今日はこの辺で。また会おうね。ネプギア、プリン食べたい。困ったな、プリンなんてどこにもないよ。作ろうにも材料もあるはずないし。プリン、うー、騒がしいみたいだが、どうかしたのか？いや、相変わらずネプッチは賑やかだね。ミオさん、それがちょっと困ったことに。プリン、うー、プリンがないと私死んじゃうよ。プリンというわけなんです。なるほど、そういうことか。しかしプリンは作らないとないな。やれやれ、これではネプッチとギアッチのどちらがお姉さんかわからないな。けどネプッチの影響か、俺もプリンを食べたくなってきたな。でしょでしょ、娘もプリン食べたいよね。カラメルソースがかかった冷たく冷えたカスタードプリンのほろ苦い甘さ、一日食べないだけで海洋性な私はセンチメンタリズムを感じちゃうよ。カスタードプリンか、けど抹茶プリンやチョコレートプリンもめっちゃいいよね。案外そこの百貨店が入ってたビルの食品売り場に材料とか残ってないかな。プリンの元があればさらに超ラッキーみたいな。凝ってたらうずめ、久しぶりにスイーツ作ってみんなにごちそうしようと思うんだけどな。めっちゃいろんなプリンを作りまくってみんなでプリパするのはどう？あ、プリパっていうのはプリンパーティーの略ね。超楽しそうでしょ。プリンパーティーも悪くねえよな。
けど問題は材料だよな。確か牛乳と卵が必要なんだよな。世界がこんなありさまじゃどっちもなさそうだね。はっ、いや卵ならあるかもしれねえ。じーん、なぜ俺を見ているんだ。なあネプチ、プリンって魚卵でも作れるのかな。魚卵？魚プリン？これは新たなプリンの予感。待ってくれ二人とも、ここはまず落ち着いてほしい。俺はどう見てもオスだ。お腹をさばいても君たちの望むものは何も出てこないぞ。ち、なんだ。今日ほど俺をオスに産んでくれた両親に感謝したことはないよ。海代さんも苦労してるんですね。よしねプチ、もしかしたら材料が残ってるかもしれね。探しに行こうぜ。そうだよね、少しでも可能性があるなら探すべきだよね。言ったね。言っちゃいましたね。牛乳と砂糖と、とりあえず必要そうなのを片っ端から持ってきたぞ。え、お爪さんもですか。そこで行商人のモンスターがお店を出してたんだ。しかも取れたて&絞りたてで新鮮らしいぜ。これはいくらなんでも都合が良すぎるような。けど食べられる材料があるならこの際何でもいいじゃありませんか。じゃあ早速プリン作ろうぜギアッチ。はい。じゃあ私はそれまで海代と遊んでよっかな。そういえばネプッチとは二人でゆっくり話したことがなかったね。この木に親睦を深めるのも悪くはないな。すまないネプッチ、どうやら仲間からの連絡のようだ。少し席を外させてもらうよ。行っちゃった。はあ、プリンできるまで退屈だな。まあいっか、空腹は最大の調味料っていうし、適当にお散歩してこようっと。
ぎたせいでかなり待たせて。うわ、なんでひよこ虫が。お疲れ。お疲れ様なのです。あ、うずめさんだ。ネプッチ、これはどういうことだ。できるまで退屈だったから散歩に行ってきたんだけど、その時ヒヨコムシたちと会ったんだ。それでやっぱり美味しいものはみんなで食べた方がもっと美味しいと思って招待したんだ。そりゃナイスだネプチ。持ってきた材料全部使ったせいで作りすぎてしまったからな。おかげでこっちもお腹ペコペコ。なら俺はお茶を入れよう。こんな場所だが、お茶会としゃれ込もうか。いやー、食べた食べた。やっぱり一日に一つはプリン食べなきゃ始まらないよね。ねっぷっちは本当にプリンが好きなんだな。ウミオさんの入れたお茶、とっても美味しかったです。これって、なんていうお茶なんですか。俺のオリジナルのブレンドさ。あくまで趣味として作ったものだが、気に入ってくれたのなら茶葉を分けてあげよう。本当ですか。ありがとうございます。ウミオって見た目以外は本当にイケメンなんだね。あら、見た目も十分イケメンだと思うけど。そうだった、娘はそういうセンスだったんだ。さて、お茶会も落ち着いたところで、少し今後の作戦会議をしたいのだが、どうだろうか。俺は構わないぜ。私も大丈夫だよ。プリンを食べてお腹もモチベーションもマックスだよ。では早速だが、先ほどシェアクリスタルがありそうな場所を見つけたとの連絡を受けたんだ。今までの戦いでだいぶ消費したからな。ストックが増える分には願ったりだ。しかもだ、その場所にはたくさんのシェアクリスタルが眠っていると推測できるらしい。それならあの作戦もできるかもしれないな。ああ、鍵となる企画のシェアクリスタルさえ揃えば、こちらの準備は整う。となればようやくこっちから打って出れるぜ。ねえ、二人が言ってるあの作戦って何のこと？私とネプギアにも分かるように教えてくれると嬉しいな。ああ、そうだったな。悪い悪い。一言で言えば、君たちも見たあのデカブツを倒すための作戦さ。ネプ！あのでっかいのを倒せるの？何度もあいつと戦ってくうちに分かったんだ。あいつはシェアの力に弱いってな。しかし奴はその巨大さゆえに、一点にシェアの力をぶつけても効果はあまりない。だから大量のシェアクリスタルを使った特殊な結界を作って閉じ込めようとしているんだ。おお、なんかすごい作戦。それならでっかくても一コロだね。そういうこった。だから早速シェアクリスタルを回収しに行こうぜ。